村口さん、こんにちは。こんにちは。はい。村口和孝さん、徳島のご出身で、はい、投資家ですね、お仕事は。はい。はい。ベンチャーキャピタルって言いまして、ベンチャーキャピタル、はい。はい。スタートアップって言って、ベンチャービジネスに投資をする仕事をしております。はい。はい、日本テクノロジーベンチャーパートナーズの、はい無限責任組合員、はい、まあ、社長さんですよね、要するに。そうですね、はい、平たく言えば社長やってます、はい、あ、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、考えてみればですね、はい、学校の先生って、まあ、地方公務員じゃないですか。そうですね、普通は、はい、私学を別にすればね。そうですね、それから、まあ、大体私が予備校で教えてる学生さんっていうのは、まあ、ほぼほぼ、うん、親御さんがですね、うん、まあ、公務員か大企業なんですよね。はいはい、ですから、はい、あんまりお父さんがそのベンチャーキャピタリストっていう学生はですね、多分いないんじゃないかと思いますので、はい、そもそもそのベンチャーキャピタルというお仕事は一体何なのかっていうことからちょっとお願いしてよろしいですか。はい、ベンチャーキャピタルっていう仕事はですね、まあ、スタートアップって言って、まあ、ガーファとか最近ガーファムとか最近言ってますけれども、 Google、はい、Apple、Amazon、 それから Facebook、うん、それから Microsoft みたいな会社っていうのが、まあ、アメリカからこうスタートアップで出てくるわけだけれども、はい、まあ、そういうスタートアップの会社の創業期のゼロから立ち上がってくるところで資金を提供して投資をするですね。あ、はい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 、はい、全くそのなんていうんですかね、海のものとも山のものともわからないその、ベンチャー企業をこう見極めて、あ、これは成長するっていうのをこう後押しするという、こういう仕事ですね。そうですね。まだ例えば人間で言えばこの子は一体どういうその大人になるのかなと、はいはい、分からないような状況で、まあ、出資をする、はい、まあ、うん、ある意味先生みたいなものなのかもしれませんけどね。で、その出資をするというそのお金はどうやって集めるんですか。はい、これは事前にファンドっていうものにプールをしておくんですけれども、はい、投資事業組合と日本で言ってますけれども、はい、それをパートナーシップを組んで資金をプールしておいて、そのお金自身は金融機関とか、それからお金を持った個人からお金をお預かりして、それをファンドで運用してるんですね。あ、はい、じゃあその個人として、投資をする方もいますよね。はい、でそういう方たちがその村瀬さんの会社にこうお金を預けて、で、はい、実際にどこに投資をするかってことはもうお任せしますよってことですか。そうですね、それはベンチャーキャピタリストが、はい、権限を持って、はい、契約を最初にしておいて、はい、それで我々の権限で投資をさせていただくんですね。ああ、なるほどね。はい、例えば私がお金を、預けてですね、お願いしますっていうこともできるんですか。できます。ああ、そうですか。はい、それは 何か条件はあるんですか。いくら以上とか。ですね、基本的に誰でもいいんですけれども、今金融商品取引法っていう法律ができまして、はい、一定のある一定以上の資金を持っているか、はい、またはその私業、弁護士とか税理士とか会計士とかそういうのを持っているかとか、 あるいは上場企業の、はいはい、役員をやったことがある二親等以内の人とか、あ、まあ、そういういくつかの条件にかな、う人しか、まあ、できない。ああ、そうなんですね。じゃああれですね、はい、予備校講師なんていう怪しい職業はダメですね。いや、ある程度資金を証券会社あるいは金融機関に預けている人は大丈夫です。あ、そうなんですか。はい、その資金というのはちなみにどれぐらいなんですか。3億円だったかな。あ、3億ですか。ちょっと足んないですね。わ、はい、かりました、ありがとうございます。で、学生時代からそういう今のお仕事を目指されていたんですか。学生時代はですね、実は
実は大学に入る前は医者になろうと思って、お医者さん受験勉強してたんですけれども、それが叶わないで大学時代経済学部に入って、そこで最初は芝居の演出家になろうかなということを思って一生懸命やってた時期があるんですね。ちょっと待って、はい、最初お医者さんっていうのはお家が病院だったこと、そういうことですか？いや、それもそうじゃないんだけど、うちの田舎が本当に田舎で、人口数千人の田舎で、周りを見渡す限り職業という職業は大体医者ぐらいしかなかったんですね。会社もなくて、だから、物心ついた時に、大学にでも行って何かをやるって言ったら医者ぐらいやらなきゃダメなのかなということで、故郷の役にも立つと。そうですね、医者ぐらいしかないなと思って、それがどうして経済に行ったんですか？そこしか受からなかったからですね。で、じゃあ最初はあんまり経済に興味がなくて。いや、全く分からなかったですね。ただですね、その経済、後から思えば、その経済っていうのは、うちの実家そのものが中小企業で、おじいちゃんが例えば、その網、漁網をその編んで、おろしてたり、メーカー兼商社みたいなことをやってたので。はい、事業、仕事という点においてはすごい興味があったんですけれども、職業という点においてもサラリーマンっていうのは全然ピンとこなくて、だから何かがあってその投資家になったっていうよりは、どちらかといえば落ちこぼれで選択がなくて、だんだんそうなってた。面白いですね、それで演劇ですか、学生時代夢中になっていたのは。はい、これも高校の友達が先に現役で慶応に入ってて、はいはい、それでシェイクスピア劇研究会っていうところにいたので、それで私は遅れて浪人から やっと入学して、それで友達のところを通っている間に引きずり込まれて、それでシェイクスピア劇研究会に入ることになったんですね。じゃあ別に高校時代演劇が好きだったということはないんですね。いや、好きは好きだったんですけれども、好きは好きだったんで、テレビ見るのも好きだったし、面白いなぁと、だからクラシックの音楽を聴いたら、結構英語とは好きだったんですけれども、本当に偶然ですね。なんとなく見えてきました。シェイクスピアでベンチャーって言ったら、あれですよね、デニスの商人ですよね。そうですね、ベニスの商人って言えばベニスの商人だし、後から思えばシェイクスピアっていうのは当時は文学者というよりは、本当にロンドンの街の中で、芝居を作っていた中から、はいはい、それが徐々に文学になっていた、16世紀17世紀の初めだったので、だからそのベニスの商人っていうのもシェイクスピア自身がその自分で劇団に出資をして、ブローザっていう劇団を作ってたりして、シェイクスピア自身がもう、ベンチャーだったわけですね、当時は。シェイクスピア自身が本当に投資をして成功する、ロンドンで、その経済的にも成功した。そういえばそうですね、で。その体験をベースにして、シェイクスピアはベニスの商人を。なるほど、はいはいはい、そういうところから徐々にこう私も触発されていたのかもしれないですね。ちなみに一番お好きな作品は何ですか、シェイクスピアで。私は好きなのは実はテンペストっていう一番最後の、また地味な、そうですか、劇団ですけどね。どの辺に惹かれますか。あれはシェイクスピアの中でも唯一その劇の時間的進行と、それと、なんていうんですかね、芝居の中の時間と芝居の外の時間との進行時間がほとんど一緒っていう、要するに劇の数時間の時間帯の芝居なんですね。他のは大体もう何年も、そうですね、もう何年もそうですね、飛んでるんですけれども、そういう芝居であるということ。だから
12年間のその無人島にこもっていたっていう時間を、うん、その短い数時間に圧縮して、うんうんうん、それであの表現をしていくっていう非常にこの濃度が非常に濃いという、うんうん、あーなるほど、ことと、それとシェイクスピア、うん、まあ、一番最後の芝居とも言われてるし、最後から 2番目とも言われてるんですけれども、うん、あ、そうなんですか。シェイクスピアのこう思いがこう一作品、うん、作品にギュッとこう濃縮されたような部分があって、うんうんうん、はい、で最後にあのプロスペロっていう主役が、最後にこう去っていく前に魔法の杖をこう折って退場するんですけれども、うんうん、そのこれで私は退場するみたいな感じの、そこへこう一生こう凝縮したような濃縮度が好きで、なるほど、はい、でもそれは実はシェイクスピアがそれで筆を折るみたいな、そういうニュアンスもあったかもしれないですね、はい、かもしれないと言われてる芝居なんですけど、ね、うんうんうん、あんまり日本では有名じゃないんですけども、うん、まあ、世界的には結構有名で、うん、まあ、ピアノの曲になったり、うん、いろんな着想から、はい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 、あとロンドンオリンピックの時の、ええ、開会式の時にシェイクスピアの紹介の時にそのテンペストの、はい、キャリバンっていう野獣みたいな役割の人間が語ったセリフを、ええ、ロンドンオリンピックの時に、ええ、紹介をされていたり、あ、そうですか、非常に濃縮度が高い面白い芝居なんですね。うん、妖精が出てきてですね、うんうん、その妖精もそのプロスペロから飛び立っていって、もうこれでいいんじゃないかっていう時に、うんうん、そこで初めてこう自由っていう単語が出てきて、あ、それも自由になっていいよっていうあたりの開放感というかね、うん、これもなかなか素晴らしいものがあって、うん、私はなんかこう好きなんですね。ああ、そうですか、はい。2番目にお好きな作品は？2番目は難しいですけれども、まあ四大悲劇とかね、うん、あとロミオとジュリエットだとか、うん、まあ、ベニスの商人ももちろんすごい好きなんですけれども、うん、でベニスの商人は特に自分が投資家に結局なったので、何回も何回も読み返して、うん、自分がやってるその仕事の中身に照らして、うん、ベニスの商人をもう一遍読み返してみたら、うん、意外と誤訳と思わしい部分を発見したりして。あれ、それは具体的にどういうことですか？具体的にはですね、はい、ベニスの商人の一幕一場で、はい、アントーニオっていう投資家の主人公が、はいはい、バッサーニオっていうのにこう3000ダカットお金を出すっていうシーン、はいはい、バッサーニオがその、はい、お金が、自分はお金のことで非常に苦労してて、本当にいろんな人たちに負債を作って今大変なことにある、うん、あるっていう話をするんですけれども、うん、それは明治以来の日本の翻訳が、うん、デッドっていう表現になってるんですけれども、あ、はいはい、それを日本では借金というふうに翻訳してて、うんうんうん、私は借金で首が回らないみたいな、うん、そういうふうな訳になってるんですけれども、うんうんうん、あれは明らかに心の負債を含めた負債であって、まあ貸し借りはあるのかもしれないけれども、それは契約上の借金っていう形ではないと思うんですね。はいはいはい、そこら辺やっぱり違うなと。我々も出資するんですけれども、お金を委ねるわけですね、うん、スタートアップの経営者に、うん、で経営者にお金をこう委ねる時の気持ちっていうのは本当に心を込めてこうお金を出すんですけども、それ借金じゃなくて出資、パートナーとして出資っていう形で株を発行してもらって株を持たせていただくんですけども、うんうん、それは借金と違ってお金を出資という形でお出しすると、はいはい、いう形になるんですけれども、うん、ベニスの商人の一幕一場のアントーニオからバッサーニオへの資金の提供も出資に近い精神で、あ、はいはいはい、が出されてるなっていうことが分かったので、最初のその大借金だっていう翻訳にすごい違和感がありましたね、うんうんうん、じゃあもう要するにお前のことを信用するからこの金を預けると、で別に帰ってくる来ないは俺の責任だっていう、そんな感じですか、ね、そんな感じです。あ、でそれに対応して一幕三話では、シャイロック、お金をこれは借りに行って、はい、意思付きでその担保取られてっていう形で、担保としてお金の貸し借りに行こうっていう、うんうんうん、はい、
そのシーンが対象になっていなきゃいけない。ああ、はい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 。あ、そこがわからないですね、その借金だとね。はい、それが借金だと、あれっていう感じで、また借金するのかみたいなことになる。せっかくシェイクスピアが対象的に書いてあるのに、対象になってないから、これはやっぱり両方とも借金なんじゃなくて、一つは、俺はお前、仲間にお金を負っていると。お世話になっている、うんうん、っていう形に訳すべきで、それで一幕三番はその借金という形で、うん、今までの私自分の習慣をここでやめて、うん、実際に今回はシャイロックをお前に合わせて借金ということで借りることに依存はないよと、うん、いうふうにこうお金を借りると一気にしていくべきだと思います。なるほど。よく言われるのは、シェイクスピアの中に非常にそのユダヤ人差別みたいなものがあって、でかなりそのシャイロックのことをこう貶めて書いてるような、そういう批判も聞くんですが、その辺どうですかね。私はそんなに感じないんですね。あ、そうですか。第二次世界大戦以降にそういう演出が一般的になったんだと思うんですけれども、シャイロックのことをすごい面白くも書いてあるし、うん、非常に悲劇的な存在であると同時に、うん、悲劇的なキャラクターとして、うん、真正面から捕らまえて書いてあるんですが、うん、その原理は違うんですね、うん、そのアンコニオのその借金を、利子をつけて借金をしないというアントニオと、うんうんうん、それと借金をしてきれいさっぱりお互いにビジネスをやっていこうという商品社会の方が、宗教関係なしに、うん、ユダヤ人をそこで出すっていう形で、うん、当時ロンドンにいたユダヤ人を面白おかしく書いているんであって、うん、決して差別して書いてるっていうふうな、ことは感じないんですけどね。なるほどね。で、その後大学を出られて、で証券会社に入られたんですかっけ。ですね、証券会社系のベンチャーキャピタル会社っていうのに、はい、あ、なるほどなるほど、子会社みたいな、はい、はい、じゃあそこで初めてのベンチャーの実務、ベンチャーキャピタルの実務っていうのを体験されたわけですよね。はい、まあ、一応その実務的にはそうなんですけれども、はい、大学3年の時に、そのシェイクスピアの演出をしていたんでは経済的に奨学金も含めて返せないぞっていうふうに先輩が言われて、それで私も芝居を、これは芝居っていうものは世の中に受けただけでは仕事にならないんだなというふうなことを初めて知りまして、有名になれば金が儲けられるっていうふうに当時勘違いしてて、はいはいはい、それを先輩から諭されて、はい、それで辞めて慌ててまあ経済学の本を読み直したんですね。それでその経済学の本を読み直したらやたら面白くて、シェイクスピアをやる前に経済学の本を読んだら全然面白くなかったの、シェイクスピアをやってから経済学の本を読んだらこんなに面白いのかと思って、ちょっとそこすごい興味あるんですけど、シェイクスピアという経済学はどうつながるんですか。いや、シェイクスピアをやる前の私 の、テレビとか世の中のこう見方っていうのは、はい、絶対世の中に迷惑をかけてはいけないし悪いことはしてはいけないっていう田舎の県立高校なりのこう価値観でもって世の中をこう見てたんですけれども、はいはい、シェイクスピアを実際に演出しようとするとそういうその完全懲悪的な価値観ではとてもじゃないけど演出できないんですね。やっぱりそのそれぞれのキャラクターをその人が暗殺者であれ善人であれ王様であれ乞食であれ、うんうん、一旦その人間という存在に引きずり下ろして、うんうん、共感を持って読み込んでいかないと、うん、そのあれって演出できないようにできているので、うんうんうん、それにだんだんこう馴染んでいって、うん、人間というものをその善悪じゃなくて全部、うん、全部こう平等に見るというか、うん、そういうふうな目でこう物事を見て、それで経済学っていうのはまあ、アダム・スミスの経済学から始まってますけれども、うんうんうん、やっぱりその人間がどういうふうに生活をして経済活動をやってるのかっていうすごいこうシンパシーというか、うんうん、この寄り添ってこう理解してるんですね経済っていうのは、まあ、それに気がついて、
うんうん、それで一人一人の人間が地球上でどうやってこう暮らして経済的に生きてるのかなっていうことを、うん、本当にあのプレーンに科学して考えてるんだっていうことに共感をした時に初めて、うん、経済学って面白いなって。なるほどなるほど、はい、あ、なるほど。ちょっと私の理解ですと、そのシェイクスピアもアダム・スミスも要するに、まあ、本来人間というものはこうなんていうんですかね、邪悪なものであってで、利益を追い求めるものであって、でその利益を追い求める人間と人間がぶつかり合って、そこに一種のまあバランスみたいなのがこう生まれてくるって、そういう感じですかね。そうですね。善を言う人も悪を言う人もみんな毎日ご飯を食べて生活をしてるわけだから、生活をし合ってるという点においてはみんな平等ですよね。その人たちがそのお互いに欲なのか、美味しいものを食べたいのか、稼ぎたいのか、うん、そういうふうな非常に人間的なドロドロした動機、うん、インセンティブでもっていろいろ行動をやり合って交渉し合って出来上がっている、その世界がいろんな制約もありますけどね、うんうん、それがまあ経済活動だなと。その経済活動の一人一人の行動を解明し、またそれが合計となってこう世の中の GDP とか国民総生産とか、うんうんうん、そうですね、経済活動につながっていて、うん、それがお金にも絡まってるし、うん、それから株価にも影響してるし、うん、いろんなこう世の中で起こってることっていうのが、うん、実は芸術家もその経済活動の中から生まれてくるっていう風な理解をすることによって、うんうんうん、経済学っていうのは芸術も入ってれば、うん、いろんなものも全部経済学の中で説明することもできるなって思って面白いなと思います、ね、あ、でそれでもって経済学を実際に勉強してみて、はい、でその中で思ったのが、その大学、その大学の先生がですね、ちょうどアップルコンピューター、今すごいアップルでかくなってますけれども、はいはいはい、アップルがアメリカから創業して起こってきて、あっという間にスティーブ・ジョブズってやつが20代で出して、はい、上場オーナーになって大金持ちになったっていう、はいはい、でそれを支援する職業でベンチャーキャピタルっていう職業があるんだっていうふうに聞いて、それひょっとしたら面白いかもしれない。俺みたいにその浪人して、それでしかも芝居をやって留年までしましたからね、これ痛いなと。俺の一生はどうなるのかなと思って、絶望してる時の話だったので、ゼロから起こしてその大企業に就職するとかね、うん、大企業との人脈とかそういうのがなかったら世の中で活躍できないんじゃなくて、うんうん、そのゼロからでも何かを起こすっていうところに、しかもその出資して応援する職業があると、うん、これ結構面白いかもしれないというふうに思って、ベンチャーキャピタルにすごい興味を持ったんですよね、うん、大学3年の時だったですけどね、うん、その大学3年の年、大学4年の年に本当にベンチャーキャピタルでいいのかなっていう、当時ベンチャーキャピタルって単語も全くポピュラーじゃなかったので、アメリカにちょっと行ってみて、それでシリコンバレーに、大学4年生ですか、4年の時ですね、ええ、実際にアメリカに行ってシリコンバレー行った、シリコンバレー行って、ほうほう、で実際にそれが正しいかどうかちょっと確認してやろう、ええ、ディスカウントチケットでもってシリコンバレー行って、ええ、コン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 と、ええ、I came from Japan と、ええ、I'd like to become a venture capitalist っていうスタンド呼び声で勉強した英語で言ったらですね、はい、What do I have to do to become a venture capitalist? どうやったらベンチャーキャピタリストになれるんだというふうに言ってったら、ええ、そんなことで来る日本人なんかほとんどいなかったんで、面白くて、それを書いてくれて、はいはい、その一人がそのヒューマンアンダースタンディングとか言ってくれたので、ヒューマンアンダースタンディング。ヒューマンアンダースタンディング。うんうん、その経済の仕事にヒューマンアンダースタンディングが必要なのかと、うん、いうことで、その、うん、それだったら私シェイクスピアの演出やってたので、うん、I had directed Shakespeare drummer とか言って加工完了で言えばいいんだなということを言ったら、あいつのベンチャーキャピタリストがザッツイッとこう言って、そこでつながった。
そこでつながって、あ、面白い。なるほどと、シェイクスピアを演出するっていうのと、まあ、会社を創業するっていうのは確かに、半年後に芝居だって立ち上げないわけだし、学園祭でもそうですよね。半年後から準備して、こう、バーッとやらなきゃいけない。あれと創業っていうのは似てるなと、いうふうなことを教わって、ますます面白いなと思って、それで日本に戻って、それであの会社に、ベンチャーキャピタル会社に就職することになった。なるほどね。自殺で。ああ。まあ、それで、実際にそのベンチャーキャピタルの投資活動をやったのは、その会社に入ってからですけどね。はいはいはい。で、実際にその、当時も日本にそういうベンチャーキャピタルをやった人っていうのは、まだ経験者が誰もいなくて、中で大学から卒業して、とにかくもう街へ出てって投資してこいみたいな感じで、それでいろんな経営者にアポイントメント取って、新聞読んであの面白いなと思った経営者を見つけては、電話で電話連絡して、それで経営者に会って、それで出資させてくださいと、上場しませんかみたいなこと、赤言うなみたいなこと言って、ほとんど追い返されながら、会社が投資して、それでそれはあのゼロから何かをやって上場もできるんですと、そのための出資資金というのが借金じゃなくて、お金を出す方法があって、我々はそのお金を何億円かお出ししますと、一緒に何年もかけてやりませんかというふうに言ったら、何人か乗ってきてくださる方々がいらっしゃって、それで何社かこう上場していって、あ、これでいいんだなってことだったんですね。つまりそれまでの常識っていうのは、新しくあの会社を起こそうとしたらまず銀行に行って頭下げて借金してっていう、そこから始まったのを、もうそうじゃない道があるんだということですね。そうですね。うん、そんなお金を入れてもらったら税金を持っていかれるんだろう、うん、だってお金が入ってくるのになんで税金を納めなくていいんだ、投資、とにかく株式会社が株を発行して資金を調達するのは税金がかからないんだっていうことが常識でなかったわけですね、売上が立って利益が出たら税金を納めなきゃいけない、法人税を納めなきゃいけない、当たり前なんだけど、だからそんなこともみんな共有できてなくて、それでその株を発行していただいて、担保もいらないのか、いりませんという話をして、我々でも上場できるのって言ったら上場できますと、どんな会社でもきちっとやれば上場できますと、本当かみたいな話で、それで徐々にそういう世界の中に広がってた。いや、そこはね、あの本当になんていうかな、もうこれ教育の問題なんですよね。つまり投資について全く教えないので、学校で小中高と、だから私あの世界史っていう教科を教えていて、特にあの近代の歴史の中で、例えばあのスエズ運河の株の買収という話をするんですけども、その時にあのまずね、投資の意味から説明しないと学生わからないんですよ。借金と投資は違うんだと、で借金はもういくらいくら返すって利子は何パーセント決まってるけども、投資っていうのは全部自己責任だからっていう、でじゃあ君たちの学費は今誰が出してんのっつと、まあ親御さんですよね。じゃあその学費は、何年間借りて、何パーセントで返すのって言うとみんな黙っちゃうんですね、つまりそれは借金じゃなくて投資なんだよ、で君あのご両親は君たちが将来伸びると思ってるから自己責任で投資してるんだよって言うと、ああなるほどって、こういうところからやらないと、本当に教育は投資そのものですよね、親が。そうですね、そうです、そうです、まさにそうです。動物でも投資してるようなものですよね。そうです、そうです、そうです、だからね、君たちが大学に入って途中でなんかやっぱりあのね、あの学問やっても意味がないから、あのストリートミュージシャンになるって言ったら、それはもうそれはしょうがないと、それは親御さんがあなたを見る目がなかったんでっていうふうに言います、まあ成功する人もいますけどね、ストリートミュージシャン、そうですね、まれにね、本当これも教育ですね、パートナーシップっていう考え方を教えてないんだと思いますね、うん、ところがね、日本語には組合っていう表現があったり、あ本郷組っていう日本最古の株式会社、はいはいはい、組ですよね、だから組んで資本を出し合って組んで何かをやる、で資本を出す人が世の中にいて、資本を出資することで多分満鉄もできたでしょうし、いろんなその日本の大きなプロジェクト、世界のプロジェクトがパートナーシップっていうものでできているっていうことをしっかり教えるべきでしたね、
ヨーロッパだとやっぱりベネツィアあたりからですかね、それは。多分ひょっとするとパートナーシップの一番原始形っていうのは宗教の、宗教法人かもしれないですね。あ、例えば、まあ、寄付もパートナーシップの、なるほどなるほど、やや似たるところがあると思うんですけど、お布施みたいな形で持ち寄って、うんうん、一つもそこに宗教団体っていう、そうですね、資本の集まりができますよね、うんうんうん、それをビジネスに形でやるのが株式会社であったり、うん、あるいはそれが今度は学校教育っていうことになると学校法人になるし、うん、宗教だと宗教法人っていうことになって、うん、いろんなそのパートナーシップ法人の形っていうのが法律でも定められていて、うんうんうん、世界でそういう法人を使っていろんな活動をしていきなさいっていう、うんうん、自由な仕組みになってるんですけれども、うんうん、日本はどうしてもその世の中ですでにできている株式会社にサラリーマンとして契約して就職しなさいというのを社会活動っていうふうに、そうですね、極端にそっちに偏って教えすぎてるような感じですね、うんうん、古谷さんどっかの、例えば大学とか高校とかで講演なさることあるんですか？まあ実は昨日も ええ、あるところで、あ、そうですか、会をやったんですけれども、まあ、オンラインですけどね、コロナ、まあ、大学での講演とか講義とか、いろんなところ呼ばれて話はすることは、ああそうですか、で品川女子さんとか、あと育文館さんとか、そういう私学の、まあ、文化祭でやるその模擬展をちゃんとそのパートナーシップあるいは株式会社経営、ああ面白いですね、みたいなことで、株式会社は何もその大きな電気会社や商社が株式会社でなくっても、うん、まあ、そこらのそのラーメン屋でも株式会社にして運営ができるので、まあ、そういうちっちゃな家業を株式会社として運用することでも運営することでも、十分その株式会社のプロセスを学ぶことができるので、まあ、小学生でも中学生でもできるような企業体験プログラムっていうのも、そういう高校だとか中学にこう提供したりして、最近では東京証券取引所の社会貢献活動でも取り上げてもらって、あ、そうですか、この企業体験プログラムって言って、東京証券取引所がやっていらっしゃいますよね。いや、これはね、もうあれですよ、小学校からやらないと、こういうことはどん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 。おっしゃる通りでですね、はいはい、実際に我々そのプログラムをやった始めたときに、大人にならないとこんなのは難しいんじゃないかというふうに、周りから言われたんですね。うんうん、特に親御さんから、うん、私は大企業の部長をやってるけど、こんな株を発行して、資金を集めて、決算書作って最後に利益を分配するなんていうのはやったことがないと、これはうちの子は無理じゃないかなとか言って、実際中学生にやらせると、中学生の子たちはもうパッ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 とやるんですね。株の機能っていうのは出資金を集めるから、事業計画作ってその投資家の前に行って説明してくれというふうに言ったら、投資家の会議を設定して事業計画の発表とか言って、我々はたこ焼きを作りますとか言って、それでその原価はこれぐらいで、仕入れるのに粉がいくら、それからたこがいくら、それで全体としてこれぐらいかかって100個売れたらこれぐらいの売り上げになって、その費用を引いたら利益はこのぐらいになりますみたいなことをプレゼント以上にして、それでいろんな質問に答えて、投資家のそれで分かりましたとか言うと、じゃあ株券を発行しますとか言って、で株を発行するのをみんなで登記しようとか言って、法務局作って、そこまでやるんですか。すごい、はい、で株の氏名も作るんですね。それでその預かった出資金でもって、その町へ、粉とかタコとか買い出しに行って、それでプロモーション、周りにプロモーションして販売促進をやらなきゃいけないよねっていうことで、ツイッターでみんなに声かけたりして、仲間に声かけたりして集めて、それで販売活動をやって、それで決算書を締めて、会計士に監査をしてもらって、それで株主総会で
結果を説明をして、それで分配計算をして、その収益をみんなで分配するという、それをまあ2ヶ月ぐらいかけてやるんですけれども、まあ、それを一回やってみると、株式会社の仕組みっていうのは本当にまあ誰でも分かりますよね。で、意外と大人が分かんないんですよ。大人の人にそれをやらせると、どうしてもそのサラリーマン癖が抜けなくて、よく分からないっていうんですけども、中学生とかは頭まし、何も前提知識が、知識がないから、お金集めなんかあったら授業ができないし、授業をやって利益が上がったらそれみんなで分配して当然だよね。すごい自然にこう、吸収していくんですよね。ああ、そういう勉強やりたかったな。もうなんかそれやってたら多分人生変わってましたね、本当に。面白いことにですね、社会科の先生が、中学校高校の社会科の先生がすごい変なことにこだわって突っこけてたりするんですよ。ああ、もうなんか分かります、はい。例えば事業計画通りに、たこ焼きを200円で売るっていうふうに事業計画で説明したにもかかわらず、当日売れ行きが悪かったので、100円に落として売りますっていうのは、それはいけないでしょうっていうふうに。なんか計画経済ですね。そうなんですよ。で、我々の場合、これ文化祭で、200円で売るってみんなに約束しておきながら、こともあろうに100円に下げるなんて、なんちゅうことをするんだみたいなことで、村口さんのところに許可を得に行きなさい。それはもう本当に、良い工夫でもって、事業は環境に合わせてやらなきゃ、そう、うまくいかないよと。もちろん誠実にやらなきゃいけないんだけども、そういう姿勢でどんどん変えていっていいよと、むしろ環境に合わせて変えないと、事業はうまくいかないよと、すべての人類の事業っていうのはそういうふうになってんだよっていうと、へーっていうのが、社会科の先生がそうやってびっくりすることがありますよね。いや、私かつて教育実習っていうのをやらせられてですね、中学校で。でも毎時間毎時間事業計画書って作るんですよ。で、この順番で話をして、で、生徒はこういうふうに帰ってくるから、それにこういうふうに指導するみたいな、そんなことね、できっこないじゃないですか。だから、すべてのことをね、こうコントロールしてですね、プランを作ろうとするんですよ、あの人たちっていうのは。そうですね。それが多分日本の教育をですね、ダメにしたんですよね。もちろん計画を作って、その計画をその目安にして、そのオペレーションをコントロールしていくっていうのは、修学旅行の計画も同じで、その通りでいいんですけれども、でも、台風が来ないと思ってたら台風が来たり、そうで、コロナが来ないと思ったら、今年はコロナになってみたりということで、状況はどんどん変わっていくわけだから、それにいかに創意工夫でこう、順応していくかっていうのが、やっぱり一つの、そっちの方が、そうですね、津波とか地震の災害も同じだと思うんですけど、そうですね、今だいたい30分過ぎてしまいましたんで、一旦ここで休憩させていただいて、で、後半はですね、もうちょっと大きな話で、日本の経済ですね、どうもここ2、30年こうパッとしてないじゃないですか。で、これが一体どういう原因があるのか、あるいは今後どういうふうにすればいいのか、あるいはその中国がなんであんなにこう発展したのかっていうところをですね、お話を承りたいと思います。では休憩いたします。ありがとうございます。